愛い女の子です。おめでとうございます。あなたもしかして漫画家の後藤角志先生ですよね。金玉しばし読んでます。金玉もしもし、知ってる、エッチなやつだ、エッチなやつだ。この時俺はこの子のために一生職業を隠していこうと誓った。金玉しもしですか。おい、俺の単行本は一切仕事場に置くなと言ったよな。何のために毎週書いた原稿を遠くの倉庫にしまいに行ってると思う。万が一姫がここに来て父親が下ネタモリモリの恥ずかしい漫画を書いていると。言いたいことがあったら漫画で書けよとか言われたらもうパパ生きていけない。担当がえ、新担当の泊まるいんです。読者プレゼントの T シャツできましたんでお届けします。来ないな。道に迷っているんですかね。間違えて自宅の方行っちゃったとか。いや、わあ、先生、家に編集が来たら姫に漫画家だとバレてしまうじゃないか。姫、まあでも間違って自宅に届けに来る間抜けな編集なんて。お邪魔してます。いるし、プレゼント用の T シャツお持ちしました。来てるし。はじめまして、後藤です。父さんの分のお茶ゆっくり入れておいで。何してんだ、喧嘩してんのか。喜んでもらおうと思って来たのに。脱げ、パワハラ。ならとにかくその絵を隠せ、なるべく自然に。お待たせしました。偉い人、上等なお菓子持ってくる。姫、父親より若い上司が来たと思われただろう。やり直せ。お母さんですか。はあ、どういった解釈なのでしょうか。ピアノの先生ですか。あ、司会者ですか。決めつけが激しくて。もういい。どうする気ですか。伊達に10年以上書いてねえ。俺は漫画家。俺の仕事は書く仕事だ。元のキャラがわからないように書き直す。ポリキュアにな。プライドないんすか。あ、ポリキュアだ。嘘。